はい、タバコ喫煙動画。今回はこちら、アメスピのターコイズです。まあ、付属がこの、キングサイズのペーパー。普通サイズじゃん、レギュラーじゃなくてキングですね。これはまあ、ちょっとあれでしょうね。使わないで、置きます。で、それを加湿したものはこちら。よし。巻き紙はレーベルの、シェのペーパー。アメスピの、前回オリジナルの方と、変わんないですね。このシャグの粗さがかなり粗い。粗めになってます。どう違うかね。オリジナルよりが多分重いはずなんですけど。まあ、知ってみないと分かりませんので、吸っていきましょう。辛いな。辛いな。オリジナルに比べて辛いな。ターコイズのオーガニック。自然環境を、考え、地球に優しいタバコ栽培で、作られたと。世界で初めて、米国農務省認定の 100% 有機栽培により、栽培されたタバコ葉のみ、使用と。書いてあります。こっちはですね、アメスピのオリジナルよりは、高いんですよ、値段が。値段が高いんですよ。値段が1240円。普通の、アメスピは1160円なんで、80円高いですね。まあ、いわゆる、有機栽培。ってことが、まあ、売りなんでしょうね。ただ、配合表的なのは載ってないんで、だからバージニアを使ってんのか、何を使ってんのかっていうのは書いてないですね。
大して美味しくねえな。前回のアメスピのオリジナルに比べると、なんか味が薄い。味が薄いですね。薄いです。これダメだな、これ。オリジナルの方が明らかにうまい。あの薄い、オリジナルよか薄い、味が、あの風味が弱い。逆を言うと吸いやすくはなってる、軽くはなってるんですよ。これオーガニックの劣化版だな。オーガニックちゃん、オリジナルの劣化版だな、これ。いや、まずくはないんですよ。ただこの、そのオリジナルよりが値段高い上で、あのこれを買う意味があるかっていうと、全くない。だって値段が高い上に、まあ風味も弱いわけですから、もうダブルで必要ないですね。いらない。ダブルでいらない。うん。いらないな。そもそもあれですよね。タバコを有機栽培して、ね。まあ、農薬とか使ってないって言いますけど、そもそもタバコ自体、あの、害ですから。それをわざわざ有機栽培する必要あるかっていう、金をね、金かかるようなことして、果たして意味はあるのか。まあ、そこに俺は疑問を感じるわけですけれども。でも見た感じ、だってさ、これさ、濃い青色でしょ？オリジナルが水色だったでしょ？明らかに濃いだろうなと思ってたんですよ。でも全然軽かったっていう。まあこれ買う必要ないでしょ。ああ。これは買う必要ねえな。間違いない。これは二つ星。ご視聴ありがとうございました。